ちょっと待って、メジャーを持ってる人だけでいいから、お腹周りと太もも周り最初に測ってからこの動画やってみてほしい。1回で効果わかります。皆さんこんにちは、ズボラのトレーナーファイです。上向きに寝てスマホ見ながらやっていきましょう。膝を曲げた状態から片足ずつ伸ばしきりましょう。しっかり伸ばしきることで膝上の肉を撃退していきます。この動画は1回で効果を実感していただくためにいろんな種目が入ってます。なので20秒おきに種目が変わっていきます。こんな感じで次の種目はネクスト出ますので確認しながらやっていきましょう。 OK、 次は膝曲げたまま外に股関節開く、閉じる、繰り返していきましょう。ゆっくりの時限界まで開いてしっかり膝と膝つける。閉じる時に内ももを意識していきましょう。ゆっくり大きく閉じる。 OK、 ラスト1回やっていきましょう。オッケー、次足持ち上げます。ちょっとお尻を浮かせたらパタパタ動かしていきましょう。腹筋にも効いてる感じあると良いと思います。お尻が上がらないよって方、空いてる手をこうやってお尻の下に入れるとお尻を持ち上げやすいと思います。呼吸は止めないように意識を続けましょう。よし、オッケー、次このまま足上げたままぐっと足を持ち上げる。ちょっとお尻を持ち上げるイメージです。下っ腹腹筋触って効いてる感覚あれば OK です。きつい、しっかりお腹意識しましょう。この次休憩ストレッチなので安心してください。ラスト1回上げましょう。よし、 OK、 足肩幅ぐらいに広げて左右に振っていきます。これは休憩のストレッチです。股関節をね動かしてます。こう呼吸は止めないように意識してやってみましょう。結構長い動画なので途中でねもちろんサボってもいいですし、間にこうやって休憩ストレッチが入ってますので自信ない方もね安心してください。 OK、 次こうやって足閉じたままパタパタ足を持ち上げながらパタパタしていきましょう。ちょっとねお尻が持ち上がるぐらいまで上げるといいと思います。内もも使ってパタパタ、きつい、腰が痛い人お尻の下に手を入れて持ち上げてあげるとね良いと思います。ふう、 OK、 そのまま足下ろさないで膝を開く、伸ばしきる、開く、伸ばしきる。ふう、これもね、腰が反っちゃわないようにしっかり腹筋力入れておくか手をお尻の下入れておきましょう。ふう、枕とかクッションをお尻の下に入れて腰が反らないようにするのもね効果的だと思います。ふう、しっかり開いて伸ばしきる。 OK、 休憩です。膝を伸ばしてちょっと肩幅より広めに開いたら股関節内外に開いていきましょう。つま先をしっかりねじる。この付け根からね動かすイメージで行っていきます。呼吸は止めないようにして、もし腰反っちゃうよって方はね膝曲げたままでOK です。片足ずつ股関節外回ししていきます。右足からゆっくり大きく外回ししていきましょう。腰が反っちゃう方、この反対の足をねこうやって曲げておくと反りづらくなります。でこれ股関節ゆっくり大きく普段動かさない範囲で回しましょう。ゴリゴリなっても痛みがなければ特に問題ありません。 OK、 逆足いきます。左足です。ゆっくり大きく外回し。逆にゴリゴリなって痛みがあるって方はゆっくり小さく痛みがない範囲で回すと良いと思います。でもしねどうしても股関節ゴリゴリ気になるよって方は概要欄に貼ってある教科書で股関節ゴリゴリね解説してるのでぜひ見てみてください。 OK、 次膝伸ばした状態で右足つま先外向けてそのまま真上に上げる。内もも付け根を使ってます。つま先はしっかり外向けておきましょう。でこの付け根触ってあ動いてるなって感覚あればいいんですが、これ結構難しいです。つま先しっかり外、股関節外ねじったまま真上に上げるとこの付け根が動いてるなって感覚分かると思います。 OK、 逆足いきます。左足つま先外向けてしっかり真上に上げる。左の内もも付け根を使いましょう。もちろんこれ多少前もも力入っちゃうんですが、
内ももがね、こうやって動いてるなーって感覚あれば、それで OK。わからない方、ゆっくりでいいので、意識しながらやってみましょう。練習するとできるようになります。OK。次、休憩のドローインです。膝曲げたまま深呼吸しましょう。お腹膨らませて、吐いて、ふー、へこませる。自分のペースで深呼吸しましょう。あくまで休憩なので、そんなにきつくね、ドローインしなくていいです。ゆっくり深呼吸。ふー、しっかり吐いて。よし、OK。次は、膝と膝つけたまま、お尻を持ち上げます。裏もも、お尻の筋肉を使って、お尻を持ち上げる。こうやってね、裏ももお尻触って、あ、使ってる、硬くなってるなーって感覚あれば、それで OK です。ふー。膝同士つけておいた方が、裏ももお尻に効きやすくなっていきます。ふー。ラスト1回。OK。次は、右股関節、内回ししていきます。さっき外回ししたので、内回しです。これも、ゴリゴリなっても痛みがなければ問題ないです。普段動かさない範囲で、ゆっくり大きく動かしていきましょう。痛みがある方はね、小さくゆっくり痛みがない範囲で行っていきましょう。OK、逆足いきます。左足、大きく内回しです。もしね、こう周りの壁とか何か物に当たっちゃいそうって方は、当たらない範囲で大丈夫です。余裕がある人はしっかり大きくね、内回ししていきましょう。これ意外とね、難しいですよね。僕も結構今やってて難しいなと感じてます。OK、次脇腹ストレッチです。左手で携帯持って、右足こっち持ってきて、左足を上に乗せます。右手を万歳しましょう。右手と右つま先ぐーっと引き離す。脇腹は脇の下伸びれば OK です。これもあくまで休憩ストレッチなので、あ、伸びてるなーって感覚がね、ちょっとでもあればそれで OK です。OK、逆行きましょう。左足を右持ってきて、右足上に乗せます。左手を万歳していきましょう。左のつま先と、左のね、手の指先、なるべく引き離すと、左脇腹、脇の下、伸びてくると思います。ちょっとね、もうきつくなってきた方、安心してください。この次も休憩の種目です。OK。こう膝曲げたまま、右のふくらはぎを左の膝に当てます。こんな感じでね、こすって、右のふくらはぎを左膝でマッサージしていきましょう。こうやって前後で動かしてもいいし、左右に動かしてもいいし、こうね、ゴリゴリってするとこ狙ってやってあげると良いと思います。きつい。逆足行きましょう。左のふくらはぎ、右の膝に乗せます。ゴリゴリってやっていきます。ゴリゴリゴリっとふくらはぎをね、前後でもいいです。左右でもいいので、ゴリゴリ動かしてやっていきましょう。呼吸止めないようにしましょう。OK。そしたら、膝曲げた状態で、つま先だけ持ち上げていきます。こんな感じ見えますか？ふぅ。本当に硬い方ね、これだけでも釣りそうになるかもしれないです。釣りそうにならない範囲で OK です。ふぅ。ゆっくり、つま先上げる。ふぅ。もしきつくなった人、ついてこれない人、休憩してもいいですよ。OK。次、自転車こぎ軽めにやっていきます。ちょっとね、お尻を持ち上げて、腹筋にも力入れておきましょう。もしね、この動画20秒おきでペースが速くてついていけないなって方、再生速度をね、遅くするといいと思います。やり方概要欄に貼っておきます。サボってもいいし、再生速度下げてもいいです。自分のペースでやっていきましょう。OK。次、休憩のドローインです。膝を曲げたまま、深呼吸しましょう。息吸って、吐くとき、下腹をへこませる、おへそあたりをへこませるイメージやっていきましょう。深呼吸はね、自分のペースで大丈夫です。ゆっくり吐きましょう。OK。次は、足をですね、こうクロスしながら上げていきます。上げて、腹筋意識して、クロス、クロス、ゆっくり下げて、
腰が痛い人、お尻の下に手を入れましょう。ふう、クロスしながら上げて、クロスしながら下げる。ちょっとこれきついですね。頑張って。きつい。次、膝曲げたまま肩幅ぐらいに広げて左右に倒していきます。皆さんついてこれてますか？きつかったらね、一種目飛ばしてもいいし、最後の10秒だけ休憩してもいいし、再生速度落としてもいいです。自分のね、やりやすいペース見つけて習慣化ね、できるようにやっていきましょう。オッケー、次自転車漕ぎ行きましょう。さっき軽めにやったんですが、結構きつめにやりたいですね。できるだけ高く大きく、さらに余裕があったら上半身浮かせるとめちゃめちゃ腹筋効いてきます。頑張って大きく早く、あのね、膝が顔当たったりしないようにしてくださいね。頑張って頑張って頑張って。この次の種目からうつ伏せでクールダウンのストレッチ入ります。こんな感じで前ももの筋肉太り防止の種目なので、最後まで一緒に頑張りましょう。 OK、 これでうつ伏せになりましょう。スマホは顔の前に置いておきましょう。じゃあこのままかかとをお尻タッチするイメージでパタパタしていきましょう。こう裏ももとお尻の境目あたりをね、こう使ってるなって感覚あれば OK です。わからない方こうやって触ってみましょう。これちなみにね、ストレッチに見えないと思うんですけど、ちゃんと前もものストレッチになってます。前ももがね、筋肉太りしたくない人はこうやって最後に前もも伸ばす種目を入れてあげるようにしましょう。 OK、 次は耳の横に手をついて上半身グッと反らせます。肘伸ばしきっちゃって腹筋のストレッチです。自転車こぎとかでね、腹筋たくさん使ったのでしっかり伸ばしましょう。腰が痛くなっちゃう方、肘ついてこれぐらいでも十分で、顎をちょっと上向けるとね、腹筋伸びてきます。ふう、腰肩痛みない範囲で行っていきましょう。 OK、 次はですね、左足をこっちに持ってきます。こんな感じです。左のお腹、この辺を伸ばしてます。なるべくつま先を向こう、遠くに向かってぐーっと伸ばすとより伸びてきます。ちょっとこのね、最後のうつ伏せのクールダウンだけゆっくりしっかり伸ばしたいので、ちょっとだけ秒数をね、長めにさせてもらってます。呼吸は止めないようにして、肩腰痛みがある方は痛みない範囲で OK です。ふう、OK、逆足いきましょう。右足を左こっちに持ってきます。なるべくつま先遠くにぐーっと伸ばす。右のお腹伸びる感覚ありますか？呼吸は止めないようにしましょう。腰が痛い方、痛くない範囲でもちろん OK です。右のお腹全面伸びてれば OK です。よし、 OK、 戻りましょう。最後、前もものストレッチします。左手で左足首をつかみましょう。こんな感じで左の前ももが伸びれば OK です。上半身はね、楽な体勢でいいです。いまいち伸び感ないよって方は、膝をね、床からこんな感じでちょっと浮かせてあげると伸びてきます。ふうふう、あんまりね、肩力入らないようにすることと、腰痛い方は無理しないでください。前もも伸びれば OK。 ふう、呼吸は止めない、肩は力入れすぎないようにしましょう。 OK、 最後右手で右足首掴みます。ぐっと引いてみましょう。右の前もも伸びれば OK です。皆さん一応ですね、ちょっと今日取ったアンケート結果で、足パカとかこうどうしてもご自宅の中でスペースがなくてできないって方がいらっしゃったので、今回はもうスペースを使わずにね、足パカとか体ねじるとか種目をゼロにしてやってみました。これどうでしょうか？この方が習慣化しやすいって感じたら、あのコメントにね、足パカない方がいいって書いてもらえると助かります。でぜひ最初に太もも周り計測した方は、終わった後ね、もう一回メジャーで測ってみると違いがわかると思います。ビフォーアフター、あの写真とかでね、結果出たよって方は DM いただけると助かります。よし、 OK です。お疲れ様でした。
今日もよく頑張りました。この動画が良かったらチャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。一緒に頑張りましょう。